の祭りお任せくだ。やめるんだラーナ。気安くはアルハザードの封闇の神と光の魔。行くわよ。かの者に力を。やるわね。次は我が敵を討て。こんなところで
の者の剣となれ。えらおしまいにしてやるぜ。
さ。やりやがったな。かの者に力を。かの者の剣となれ。傷を癒やしたまえ。